今日は2023年の1月の今日は23日ですね。もう2023年になりました。今年はうさぎ年ですね。うさぎ年ですね。今日はちょっとゆるい Vlog を撮っていきたいと思います。今日はオル君がご機嫌でカメラにちゃんと映ってくれますね。よいしょ。今日はちょっとお酒を飲みながら進めていきたいと思います。今日は一番搾りですね。はい、オル君乾杯。オル君になっちゃう。一番搾り最近よく飲みますね。その理由は、乾杯。理由はお歳暮でよく送られてくるんです。一番搾りが親戚からなのであるものを飲んでます。で、今日のおつまみはこれですね。これはちょっといただき物ですが、ちょっと誰が持ってきてくれたのか聞き忘れちゃいました。美味しそうだね。ワンちゃんが食べれないんですよ。2種類あります。これ有名なお菓子です、ね、うん、もう、こそこれに加えて、ね、よいしょ。なにこれ、なんかこれ初めて見た。なにこれ、これなんだろう。パッケージかわいい、パッケージかわいいね。俺これいつも、ちょっと待って、これちょっと待って、これちょっと開けてみたいね。これ何、オープン、何これ、何が違うんだろう。いつもとでもさ、なんか一緒に見えない。パンちゃん食べれないやけど、なんて書いてあるの。あ、クリームレーズン。挟んで口の中で、あ、ガトーラスクでレーズンクリームを挟んだって書いてある。てことはこれさ、中にレーズンが入っている。やってみる。ダメかな、やめよう。なんかぐちゅぐちゅですね。すごい、これ間にこういうレーズンが入ってるですって。新しいですね。なのかな、初めて私は見たけども、ここで回っているのかな。でもなんかすごいかわいいパッケージに、ね、可愛いパッケージ。これもあれですよね、多分ホワイトチョコがついてるんじゃないかな。で、これ美味しいんですよ、ね。でもこれは、これはなんだろう、いつものやつかな。あ、ハロウィンデザインだから、しかも結構前にや。あ、で、賞味期限切れてないかな。これちょっと心配。やだ、賞味期限切れてるし、これもう2022年11月23日までだ。いやだ、これも切れてるんだ。これも12月4日までだって。これもじゃあ切れてるんじゃない。これも11月18日までだって。全部賞味期限切れてる。あ、いいか、食べてみようね。俺は食べれないよ、ワンちゃんなもん。なんか
ったらしいですね、例の。賞味期限切れてるってことは、だいぶ前に発売しているそうです。私が初めて見ただけでした。このレーズンも。ちなみにこれ今日4連休なんですけど、今日からで、まあ寒いの寒気が流れ込んできて寒いらしいんです、東京なので、ちょっと外に出ずに家にある本を整理しようかなと思って引っ張り出してきました。こっちがあれですね、まあ旅行のガイドブックってもう大体、私は地球の歩き方、海外だったら地球の歩き方で、こっち海外もあるんですけど、国内はこのコトリップシリーズが好きですね。まあ理由は地球の歩き方はもう有名なあれですもんね。コトリップはまあ単なる好みですね。まあなんかこうガイドブックってまあ大体絵本じゃないですか。行ったことないところのばっかりなんですけど、あの買ってみて、あいいな行きたいなって思いながら、まあ行けないんですけど、あの旅行好きなのでこうやって本を読んで夢を見ます。まあ行けるときは行くんですけど、あのいいなこんなとこ行ってみたいなと思いながらちょっとプランを立てるんですよね。まあなかなかね、時間もないしお金もないし、都合も予定を合わせるのもね大変だし、なかなか行けませんが、まあこうやっていっぱいありますね。でなんで広げてるかっていうと、まあ、なんかいつもの味がいいな。嫌なオルくんが暴れ始めな。オルくん、お腹減ったのかな。何でしたっけ？あ、そうそうそう、なんで広げたかっていうと、あれ、ないの。あ、そうなんです。石垣島に。行きたいんです。今、2月の10、1、12、13あたりで。で、飛行機のチケットを取ったんです。まあでも、あとは天気と飛行機が欠航になったらいけないし、まああとはちょっと都合がつかなくなっちゃうから、休みは希望は出してるんですけど、都合がつかなくなっちゃうからいけないんですけど、あの行きたいなと思って、ちょっと旅行のガイドブックを復習がてらちょっと連休で引っ張り出してきたんですけど、何でしたっけ、 LCC 格安航空会社のビーチのセールで石垣島往復、まあ、預け入れ荷物なしで往復でいくらとか、ね、1万6000円くらいだったんです。まあでも調べたら、あとで調べたらなんかいろいろ旅行支援とか使って、あの宿付き、しかもなんかね飛行機も大手レガシーで、宿もまあいいところで4万とか普通に3万、まあ、すっごい安くて3万とか、なんかすごい結構いろいろ安いプランあるみたいなんです。あの、何ですか、もちろん2月なのでオフシーズンじゃないですか、海のビーチゾー、ビーチリゾートって。だからまあ1万6000円で航空券を買ったものの、まあ、ビーチゾー、まあでも安いと思います、安いと思ったんですけど、なんかね、いいものはいっぱいあるんですね、世の中。まあ、だけど、そのチケットを取ったんですよ。で、予定通り行きたいなと思ってます。が、ちょっとまあ、ね、何分旅行って、まあ、国内だから行きやすいと思うんですけど、
いろんな理由で行けないことはあるんですが。で、今何に悩んでるかって言ったら、もうちょっとどこに泊まろうかなっていう感じなんですよね。まあ、予定がつけばちょっと知り合いと合流するんですけど、まあおそらく今回の旅は一人で旅行ってなりそうなので、まあ、泊まるとこですかね。泊まるとこで一人で旅行行くときって、まあホテルに泊まることもあれば、なんかカプセルホテルみたいな一人なので、あのところに泊まることもあるんですよね。で、なんか今、二つで迷ってるのが、なんかその石垣島にあるカプセルホテルっぽいシェアハウスみたいなとこですかね。か、もしくは、なんだったっけな、アンナのインターコンチみたいなのがあるんです。はぁ、どっちがいいかなって思うんですよね。まあ、そのゲストハウスのそのカプセルホテルみたいなところだと、まあ多分狭いけど、まあ値段は安いし、確か1泊4、ご飯、朝ご飯付きで4000円いかないくらいだったと思うんです。1泊。なんか2泊3日の予定なんですけど、まあでもちょっと、LCC っていうのもあって、まあ、あの夜19時過ぎに石垣島着いて、まあ、出発は朝の11時とかなんですよね。だからまあそのまあ中日フル1日あるけど、まあ、それ以外はそんなに観光できない感じですかね。なのでまあ着くのは夜な感じなんですよね。で、そっちのそのゲストハウスのカプセルホテルっぽいところだと、まぁ、ちょっと歩いて10分って書いてあるけど、15分か20分くらいかかりそうなんですよ、地図とか見てると。だからなんか夜くらいなんか歩くのちょっとなんか、いや、初めての土地だし、まぁ、大変だなぁとか思いながら、まぁ、でもまぁ、観光地だから歩きながらこうね、いろいろ見るのも楽しいじゃないですか。だから、まあ、それもいいし、なんかすごいちょっと、写真でしか見てないですけど、なんかその、エントランスとか中のソファーの場所とか結構なんかおしゃれな感じでこだわったか、ね、デザイナーズじゃないけどすごい結構こだわってありそうだったんです。でなんかその寝るカプセルパートもなんかちょっとおしゃれになってて、あなんかちょっとなんかそういうの結構好きなんですよね。なんか狭いところが好きってわけじゃないんですけど、まあなんか一人旅だとまあなんか狭いところの方がなんか人がいっぱいいるから、それなんかぬくもりとかあるじゃないですか。まあ、それ女性専用のスペースですけど、いつも泊まるのは。なんか一人旅だけど、一人で旅行してる感覚がないっていう。なんかそういうのが、一人旅の時はちょっとなんか居心地よくて、あのカプセルたまに泊まるんですけど、なかなかいいなって思ってて。しかもなんかなんだろう。なんか仕事とかで船とか、なんだろう。船に乗ってる人とか、その自衛隊の人とか、船の自衛隊の人とかですかね、海外の軍の人とかもそうだと思うんですけど、なんかそのめっちゃそのなんだろう、2段ベッド、3段ベッドとかの、なんかすごい狭いところでみんなで、なんか、なんだろう、生活したりするじゃないですか、訓練の一環とかね、その任務の一環として。だからなんかすごい、そういう狭いところを、なんかたまに、あなんか仕事でそういうこと待ってる人はいるんだなって思うと、なんかたまに、あちょっとそういう、なんか仕事と遊びと全然違いますけど、なんか、あなんかいい、ちょっとそういうとこ泊まって、なんかね、狭いとこもたまにいいなって思いながら、一人の時カプセルホテルよく泊まったりするんですよ。なんかまあ大抵ファーストキャビンとかそういうとこなんですけど、あとはなんかね、その、ファーストキャビン結構何店舗かあるけど、そういう何店舗かない、その個人経営なのか、ちょっとね、ホテル経営してるのか、大きいホテルが。まあ多分そういう大きいホテル経営してるところが多いんだと思うんですけど、なんかそういうとこ行ったりするんですよね。そういう、なんか安いし、でもなんか清掃は結構行き届いてるところが多くて、で、なんかそういう狭い世界の、なんかまあそういう、のもちょっと体験できるし、だからなんかそう一人食べの時はもうそういうとこたまに泊まったりするんですよ。でそれバーサスそのアンナインターコンチはすごいめっちゃ広いし、あのね一泊そのシーズンオフだけど
確かです。朝ごはん付きで3万か4万するんですよね。2泊だと8万くらいする。で、まあ、例えば1泊だけカプセルに泊まって、そのもう1泊だけアンダに泊まっても、まあ、いいんですけど、まあ、だから値段の面で、だから単純計算で言って、8000円 VS 8万2泊でっていう、まあ、値段はすごい違うじゃないですか。で、まあ、その写真、それも写真で見たり、動画で見たりしたんですけど、まあ、あの、石垣島のインターコンチは結構なんか良さそうなんですよ。何せ目の前に前里ビーチだったかな、があるから、だからそのさ、まあ、石垣島に行きたい理由は、まあ、ちょっとビーチを見に行きたいなっていうのがあるので、だからその、アナに泊まったら、散歩がてらに、その目の前の、前里ビーチだったんですよね。目の前のビーチに歩いて行けるんですよ。わざわざそのカプセルホテルは立地的にちょっと遠いので、なんかそのね、30分歩いて海まで行くとか、そういうのじゃなくて、アナのその、インターコンチに泊まれば、その、もう朝ごはん食べたその帰りの足で寄れる甘い里ビーチだったかな、とか。っていう、だからなんかすごい、まあ、それこそあれですよね。もう何もしない休日って感じですよね、その。あの、ね、だから、すごい本当に便利。あとはそのアナのインターコンチの中でもなんか新館と旧館とかなんかちょっとやっぱりその中にもなんかランクがあるっぽいですよね。ねえ、まあだけど、そうだとしても、なんかちょっと夢があるなと思って良さそうなんですよね。まあ、だからその、ね、誰かと泊まるんだと絶対アナのインターコンチいいなって思うんですけど、ちょっと一人だし、お金安いし、まあまあなんか、ね、また、なんか安く住めば、また、またいつか行こう、気軽に行けそうだなって思うじゃないですか。だからその要は、カプセルホテル、そのシェアハウスっぽいカプセルホテルに泊まったとすると、2泊で8000円だからその LCC の飛行機往復代が1万6000円だから2万計算できる8えっまで2万4000円とかで、あのあれですね、石垣島に行って帰ってくれる感じですよ。でももちろんうちから成田発なんですけどね、その PTB など。でももちろんうち埼玉の家から成田に行くのは、まあ、時間も私お金もかかるんですよね。賞味3万でこの寒い関東からちょっと一瞬逃げられるっていう、ね、いいじゃないですか。まあ、だから一人だったら、そのカプセルホテル、そのゲストハウス、シェアハウスっぽいところが濃厚なんですよ。で、せっかくこの GoPro ちゃんも購入したので、 GoPro でちょっと撮りたいなって思うんですよ。まあでもさすがにあれですね、でも車にレンタカーは借りない予定なので、あー、そうすると、まあ、タクシーもまあ結構するじゃないですか。だからバスとかだとまあ撮れる絵って限られちゃうと思うんですけど、ね、だからそのアナのインターコンチとかと目の前が海だからいいなって思いながら、まあいろいろね、まあでもカプセルホテル泊まるのもいいし、今そのどっちにしようか迷ってますね。あ、でもやっぱりね、旅って一人よりも誰かと一緒に行った方が断然いいじゃないですか。だから今回はもしかして一人旅になっちゃうかもしれないけど、予定が合うといいなと思うんですけど、ちょっとそんな感じで、まあそうだな、今回はカプセルホテルにしようかな。そしたらその安く住む、さ、3万とかで住むと成田まで行くのが、だからそのでもあれですよ、機内持ち込みに全部荷物まとめるから、その荷物は全然持っていけない。まあでも向こうは夏だから洋服とかもいらないじゃないですか。だからまあ、でそうすると1回の旅行が例えば3万とかでビーチリゾート行ってこれると、なんか次もまた行きたいってなるじゃないですかね。あんまり1回の旅行で40万、アナに泊まった10万ですね、2泊
かそうするとバーサス10万、1回で10万使っちゃうと、まあ、なんか旅行ってなんか、まあ、贅沢品じゃないけど、なんかそのなかなか行けないよねってなっちゃうじゃないですか。でそのなんだろうな、その安く済ませれば3万だと3回行けるじゃないですか。なんかそうするとね、なんか旅行高いから行きたくないっていう記憶残したくないのもないけど、まあ、でもたまに、まあね、一人じゃなければお金使いたいけどなっていう今悩みですね。どっちに泊まろうかなっていう、で、ちょっとその旅行の頭の整理をすりがてら、ちょっと本の整理をしようと思って、ちょっとね、この旅行の本、私の趣味でございますね。並べてみました。ほとんど行ったことないとこばっかりなのかなっていう感じですかね。ロンドン、イギリス、ラハイナ、ブジラ、アデル、行ったことない、キューバ行ったことない、ペルーもない、ワシントンもない、ボストンない、ニューヨークもない、アメリカドライブ、香港は行ったことあります。香港、そこの辺行ったことある。香港、ソウル、タイ、バンコクまで行ったことある。ベトナムは行ったことないの。なんかフランス行ったことある、ドイツ、イタリア、スイス、ギリシャ、この辺行ったことない。なんかほとんど行ったことないですね。こっちも、でもこれもあれなんですよね。そう、行った時は持ってなかったけど、その後買ったとかあるんですよね、結構。こっちも、あ、このみな、ここへ行ったことある。ここの。ここは行ったことある。伊勢神宮のとこ行ったことある。これスペインはないんですよね。スペインの、これは何？もう変ない。ニューヨーク大地。これは何？パリ？パリもこれ行った後に買った。ホノルル行ったことない。鉄道で巡るヨーロッパね。これは軽井沢行きましたね。これは何だっけ？これはどこ？大阪。大阪はね、住んでいたこともあるので。だけど、まあ、後で買ったんですけど。京都も何回か行ったことある。富山も行きましたね。こんな感じですね。このいつもガイドブックなんですね。あとは、インターネットで調べて、ネットの情報を参考に旅行に行ってます。ちょっとこんな感じで今日は何を考えているのかてかどっちにしようか悩んでいるっていう動画を撮ってみましたですね。ちょっとこんな感じで今日の動画パート2をラスクの賞味期限が切れてたのは残念なんですが、まあ、でもちょっと2ヶ月くらいだから大丈夫なのかな、ね、お気に入りのラスクでちょっと食べたいと思います。これハロウィンのなんか結構昔にもらったやつだったんですね。家に置いてあって今日発見して食べようと思ったんですけど、こんな感じですね。なのでちょっと今年は旅行動画も撮っていきたいなって思うんですよ。国内がメインですね。まだコロナの関係で大変じゃないですか。入国とかね、 PCR 受けて受けてない、陽性か陰性かとかなんかすごい大変じゃないですか。しね、旅行に行こうと思って陽性だったからキャンセルになっちゃったとか、あるいは旅行に行ってそこでもらってきて陽性になっちゃったから仕事に行けないとかねえ、なんかだから、海外旅行行きたい、行きたいんだけど、ちょっとまだ海外は行けないかな。だからちょっと今年はね、旅行動画も撮りたいので、お休みがあるときに、ちょっとね、旅行行きたいなって思って、ちょっと頭の整理を兼ねて、本の整理もしてみました。なので、その第1弾になるのか、第2弾になるのかわからないんですけど、日帰り旅行とかも行けるかもしれないし、なのでちょっと石垣島旅行は新品の GoPro でね、うまく撮れるかな、撮りたいと思うんです。なので
こんな感じで今日の旅行の計画について考えている動画を撮ってみました。こんな感じで今日のパート2終わりにしたいと思います。